探索して無事でいられる。お、来た。話がしたい。できるだけ早く地下聖堂に来てくれ。地下聖堂好きだな、マジで。セバスチャン来てくれたか。セバスチャン、フクロウを受けたよ。何があったの？オミニスがソロモンおじさんのことをアンに話した。アンは僕が償うべきだと思ってる。通報する気はないみたいだ。罪と共に生きるだけで十分な罰だって。残念だよ。でも君が先に進もうとしてくれるなら嬉しい。問題は多分僕が双子の妹を失ったことだ。永遠にアンは僕と会うことさえ拒んだ。アンのことは責められない。君たちに見捨てられたとしても誰一人責められない。僕を信じてくれたのに失望させたんだ。まあ確かに。アンには時間が必要なのかも。きっといつか。ちょっと慰めのことを言っておこう。そうだといいな。したことは取り返しがつかない。でも償うために努力することはできる。君とオミニスが味方でいてくれて感謝してるよ。まあ簡単じゃなかったね。でも信じてるよ。闇の魔術に対する防衛術の初日から君は他とは違うと思ってた。すごく昔のことみたいだな。ありがとう。この先どうなるかわからないけど、君の友情には感謝してる。出会えてよかったよ。おー、来た。セバちゃん、サロー殿のタスク完了だ。ドランの居場所はわかると。お、来た。禁じられた森に来て、ムーンカーフが作った印のことを教えてあげよう。バトルアリーナ、マップ内のやつ多分全部終わって実績が解除されました。それと同時にポピーの話が来たんで最高だ。ダッシュで行くぞ。ムーンカーフの前のところ、ケンタロスのとこか。君がムーンストーンを置いた後に彼らがこれを作ったんだな。理由はどういうこと？スニジェットと関係あるんでしょうか？知識は海と同じくらい広げていくことができるし、難しいこと言って深く染み込ませることもできる。ドナンさん、また会えてよかったです。何があったかポピーから聞きました。フランクに聞くね。ああ、二人とも無事に戻ってこられて本当によかった。果たして君たちを送り出していいものか、思案にくれていたのだ。待っているのは良くて道、悪ければ死だった。しかしケンタウルスの慧眼は善にして子にあらず。空は来たるべきことを教えてくれるが、何が見えたか定かではないことも少なくない。それが現実になるまでは。まさか僕たちが狙われるのを知ってたんですか？残念ながら知っていたわけではない。しかしこうなることに驚きはしなかったと言っておこう。私たちの最初の出会いがぼんやりと見えていたようにな。ちょっと難しいね。最初から話すのは大変でしょうけど、説明してもらえると助かります。もちろんだ。それが最も適当な出発点だろうしな。今から幾夜も前のこと、星がある出来事を告げた。君たちがスニジェットと密漁者のことを伝えに来るまで意味するところは分からなかったが、隠れているスニジェットを探す手がかりはムーンカーフの踊りの後ではないだろうか。くしくもと言うべきか、私にはその場所に心当たりがあるんだ。どうぞ、そうなんだ。続けて。一度しか見たことはないのだが、森の崖にある岩場にあったはずだ。急いだ方がいいだろう。長い間隠れていたスニジェットたちに危険が迫っているかもしれない。これさあ、あなたの言う通りなら、コピーの両親来たりしないよね、まさか。そこに密漁者として。スニジェットを失うわけにはいかない。来た、手の中の小鳥。オッケー。すごいな。早い、来た。できるだけ急いできたよ。入り口の上の記号を見た。感情遺跡でムーンカーフがつけた跡だよ。ドランがほのめかしてたけど、近くで見てみて。本当にスニジェットが隠れてるのかな。見てみたい。確かめに行こうよ。ドランがこの先で待ってるから。あ、そうなんだ。ドランも来てくれてんだ。信じられる。あ、これ本物のスニジェットだ。よかった、密漁者より先を進んでるみたい。行こう。何も落とさないなんて少し変だね。運が良ければまだバーチャの研究を調べてるかも。いっぱいあったから。それに比べて私たちはドランに案内してもらえた。
もし密漁者がここを見つけたら、ごめんよ、ニーズルちゃんたち。ごめんよ、ごめんよ。あ、これ一回来たことあるな。あ、ドランだ。ハロー。ごきげんよう。ごきげんよう。ドランさん、待たせてしまいましたか？雲多いんだよね、この辺。繰り返すが、君の到着を待っていたのは私じゃない。ムーンストーンは持ってきたか？持ってます。よかった。これから起きることに、君たちと同じくらい大切なものだからな。この先に行くってこと？次はどうなるんです？この柱は？おそらく安全装置だ。確かめる方法は一つしかない。ここにはめるんだね。そしてそれを確かめる方法については、君たちは誰よりも詳しいはずだ。雲に絡まれるのだるいから嫌だな。レベリオ、いてえ。よし、置くぞ。ほ、照らされている。ほう、この位置を動かすのかな、やっぱり。あ、光ってるのが太陽とあれだから、太陽のマークを探した方がいい。ここだ。ここまで動かそう。じゃあ1個。OK。 次、この鍵マークか。これ？これっぽいね。で、ここに来るまでユンってやると。これでどうだい？あれ、間違ってる？これもしかして。いや、合ってるよね。この緑と黄色もなんか意味があるのかな。この玉がさ、緑色と黄色とあるよね。もしかして入れ替えるべきだったりする？アクション。待って、長身と短身になってんのか、これ。こっちが短身で、これが長身だよね。で、長身がこっちを向いてるから、この遠くの方がこっちなんだ。で、近い方が単身だから、こいつがここなんだ。しかして光と闇に関係がある。これでどうでしょう。あれ、単身と長身の着眼点は悪くないと思うけど。一旦この角度から見たこいつの真横に単身を持ってきて、こっかな。で、長身をこの辺かな、ここに持ってきてみるか一回。え、待って、光ってるやん。あ、影が刺すようになのか、この記号を。と考えると逆に、ここだ。もう逆側だ。もしかして光と闇に。太陽だから、太陽の手ここだから、こうなんじゃないか。やったね。来た。これで進めるよ。さあ、レベリオ。来たー、金の止まり木。行くぞ。ついにだ。難しかったな今のやつ。分かりづらかったな。レベリオ。スニジェットを探す。壁に書いてある絵を見てて、みんな魔法生物だよ。本当だ。この場所はこの子たち。インセンダー。ここなら何も怖くないもの。どうしてそう思うの？密漁者のキャンプはいつも重苦しい感じがしたんだよ。説明が難しいんだけど、そういう感覚があった。私にはね。でもこの場所には落ち着きを感じる。密漁者のキャンプとは正反対だ。こっちはいけないよな。キューブだ。どうやって
上にもなんかあるな。だからまあ、アクシオで呼び寄せて、火ここなんだ、陰線量であれして、今度はこっち、レビオーサ、アクション、ウィンガーディアムレビオーサ、おっと、クレイシャー、これでどうだい、レベリオ、きた、やっぱり冴えてるね。広いな、ここなんかバトルできそうなレベルじゃん、戦えそうなレベルじゃん。これ何、青いの、危ないだろお前ら。デパルソってどれだっけ。あ、なんか気づいたら、おっ、ケントロスだ。かっこいい登場の仕方が。マジかよ。待って、マンドレイク、マンドレイク、普通に敵を倒してるだけになってしまっている。あ、コーラ様だった。これで全部かな。手遅れになってしまう前に戻りたかったんだ。大丈夫、でもあなたが来てくれてなかったら私が連れてきちゃったんだよ。レベリオ、ドランが言っていたことを信じてやる気になったぞ。私が以前見たものだ、エリック。お前の裏の出来事は全て防御したわけではなかろう。行くか、スニジェット保護君のドアを開ける。めっちゃあれだね、人工的なものなんだね。卵みたいになってる、みたいでか卵なんかな。さあ、これで最後は呪文を解くだけだ。私たちにやれって。せーのでやろう。私は無事でいてほしかった、それだけ。あなたがやって。生まれるんかな、これで。
っぱ乗れる。ちっちゃ、あ、なんかアングリーバードに出てきそう。かわいい。でもどうしよう。この子たちは自分で生きてはいけないし、見つかったことが広まれば。被害は加えさせない。我々が世話をしよう。おー。信じてくれていい。ありがとう、ドラン。おかげでこの子たちを見つけて守ることができたわ。これは君たちの功績だよ。密猟者にはめちゃめちゃ優しいな、ドラン。やってのけた。ポピーにかける言葉としては最高の言葉だよね。君たちは勇敢に戦った。ここからは私たちに任せた。ドランが良ければ、私はここに残って、もう少しスニジェットたちと一緒にいたいな。かわいふー。よっしゃー。39位になった。これで、あれかな？サブタスクは全て完了かな？あー、よかったね。でも、ナティも救われたし。なんだ、ポピーも救われたし。ちょっとセバスチャンだけ、最後本当に残念だったけど、死の呪文を使ってしまったから。残念だったけど、まあ最終的には、まあ一応改心して、これから生きていこうみたいな話にはなってたから、まあまあまあ、結果は良くなかったけど、結果、過程がめちゃめちゃ良くなかったけど、結果はまあ悪くなかったって感じだね。はい、ということで、これでほぼほぼ完了。待って、コレクション全部集まったくない？で、ホグズミードももう完了していて、残りはホグワーツだ。じゃあちょっとまた城巡り、ちょっと頑張らないとなって感じだね。ポピーのサブタスクがどうやら終わってなくて、まだ最後なのかな多分。最後っぽい文面ではあるんですけど、まあおそらく最後ポピーのあの心持ちを聞くようなサブタスクが来てるので、ちょっとこちらだけ最後見ていこうかなと思います。マジで、今回ホグワーツレガシーで一番可愛いキャラな気がする、ポピースイーティングちゃん。個人的には一番気に入ってますね。してくれたみたいだね。密猟者に渡さないようにできるのはケンタウルスだけ。それであなたにお礼したかったんだ。密猟者たちに襲われた時、一人で立ち向かうことにならなくてよかった。まあ、よかったね。友達ってお互いに助け合うものでしょ。このメガネの友達でもいいんか？僕のようなこんな変なメガネをかけてるやつでも。ホールと同じことになるのは嫌だけど、3本のほうきは楽しかった。あんなに素敵なところだったなんて。3本のほうきに行ったことないの？ほとんどずっとハイウィングと一緒だったから、ヒッポグリフがバタービールを飲みに来たら、シローナがどう思うかわからなくて。一緒に行くならハイウィングしかいなくて、それかおばあちゃん。なるほどね。いいんじゃない？ハイウィングは最高。そうだね。でも魅力が分かってきた。人間の、ね、お、僕と行くか。バタービールでも飲み。よかった。おばあちゃんもハイウィングもね。あ、これ聞きになるな。おばあちゃんには。もう我慢できなくて何もかも話しちゃった。密猟者に近づいたことをすごく怒ってた。そうなんだ。おばあちゃんもスニジェットに会いたかったんだね。なんか魔法動物に結構熱心な方っぽいもんね。いろいろ楽しかったよ、ポピー。問題起こさないようにね。どうかな。もう2回も密猟者たちと対決してやっつけることもできた。あなたのおかげでこういうのが好きになったかも。ケンタウルスが味方なら自分で厄介ごとに首を突っ込むかも。近いうちに一緒にバタービールを飲みに行こう。ハイウィングも一緒にね。来たということで、サイドクエストがようやく全て終わりました。ようやく来たー。しかもさ、レベルも上がったよ。40来たということで、まあまあまあ、あとタスク的にはこれだけっぽいです。あと残りどうやらこれだけっぽい、最優秀両輩っぽいんだけど、ちょっとその前にやっぱりまだコレクションが終わってないんだよね。こっか。外見が1集まってないのと、レベリオが2集まってないのと、出現呪文で集めるやつが、グッズが10個集まってないんで、ちょっとここを集め切ったら、まあ、心が折れない限りはこれを集め切ったら、集め切ってから、クエストの方に行こうと思います。で、
チャレンジの方は、ほぼ完了かな？今ので、すべて完了しましたね。パーフェクトになってます。といった感じです。ということで、僕がちょっと頑張ってコレクション集めるのをしばしお待ちくださいといった感じです。